この油が落ちて煙が出て、その炭の香りをまとうので、とても美味しくなります。付け合わせの野菜はミニ人参と、チンゲン菜花、チンゲン菜の菜の花、それと、カリフローレというカリフラワーの仲間ですね。これ全部、岐阜県の岐阜農園さんという有機農家の方のところから仕入れています。
ます。